こんにちは。今日は特別なことは何もないフランス生活のリアルをお届けします。朝のリモートワークが終わったらお昼ご飯を食べてバスで語学学校へ向かいます。家から学校まではバスで10分ほどなんですが、毎回この池を見るのが楽しみです。この池はベルサイユ宮殿から少し歩いたところにある池で、スイス人の池といってとても癒される穴場スポットです。別の動画で紹介しているので、興味があればぜひ覗いてみてください。この日はお仕事終わった後に仮眠したら時間がなくなって、実は若干遅刻してるので、こう見えて急いでいます。授業を終えてお家へ直帰します。晴れの日が珍しいので、青空を見ると気分が上がるようになりました。クリスマスツリーみたいなのが転がってました。このフランスの鍵が硬いし、毎回どっちの方向にどこまで回せばいいか慣れなくて苦戦してたんですけど、最近ようやく慣れました。余談なんですが、私もともと猫飼うの嫌だったんですね。昔飼ってたワンちゃんがいなくなった時、悲しすぎてもうペット飼うのやめようって思ったんですよ。で、他にもいろいろ理由はあるんですけど、そのことで彼と少し言い合いをしたこととかもあったんですが、今ではこの子のために早く家に帰ろうと思うぐらい大好きで、毎日癒しをいただいております。今日はお風呂周りの事情についてお話ししようかなと思うんですけど、これ今お風呂入る前にメイクを落とそうとしてるんですね。で、日本にいた時はお風呂入った時に一緒にメイク落としてたんですね。だけどこっちの水は硬水で、軟水に慣れてる日本人からすると肌とか頭皮とか乾燥したり結構傷みやすくなると言われてるんですね。だからよくコットンに液を染み込ませて拭き取るタイプのクレンジングをヨーロッパで使った方がいいって聞いたりするし、そういうタイプのしか基本売ってないので、一時そのタイプを試してみたんですが、マスカラが綺麗に取れなくて、何回拭いても黒いのが出てくるみたいな、それが私はすごいめんどくさいと感じちゃって、今はずっと日本から持ってきたオイルクレンジングを使っています。長時間水に顔を当てなければいいかなと思って、お風呂入る時にできるだけ顔を濡らさないように気をつけてます。このやり方で今のところ大きな肌荒れとかはないので、超敏感肌とかじゃなければ大丈夫かなと思います。それと肌と一緒で、髪の毛も香水で洗うとすっごいパサついたり頭皮が乾燥しやすくなるんですね。こっちに来て初めの頃はもちろん毎日髪の毛洗ってたんですよ。髪の毛洗ったらめっちゃパサつくなとか頭皮乾燥するなとは思ってたけど、でも毎日洗うのが当たり前だったからそれを続けてたんですね。だけどある日、彼の親戚の方たちとのおしゃべりの中で、私が毎日髪の毛洗ってるってのが話の話題になって、みたいな、超驚かれたし、毎日洗うのは髪にも頭皮にも良くないよってか、そういう研究結果が出てるんだよって力説されて、それってフランス人がめんどくさがり屋だからじゃないのかとかって思いながら自分で調べてみたんですよ。そしたら香水だから乾燥しやすかったり、キューティクルが傷ついたりすることは本当だったんですね。それと湿気大国の日本と違って、こっちは乾燥してるから汗をまずそんなにかかないし、日本人の髪の毛と比べるとヨーロッパの方たちの髪の毛は細いらしいんですね。そういう理由があって毎日髪の毛を洗う習慣がないそうです。確かに冬は全く汗かかないから、これを知ってからは髪の毛を洗うのは2、3日に1回に変えました。洗わない日はドライシャンプーでしのぐっていう感じですね。で、日本人からすると汚らしいとか思
思う人が多いと思うし、私も受け入れるまでに時間がかかったけど、語学学校で知り合ったお友達、ヨーロッパの国出身の子にこの話をしたら、毎日髪の毛洗ってたのマジでみたいな感じで驚かれたんで、フランスに限らずヨーロッパ全般でそんな感じなんじゃないかなと思います。お風呂が終わったらキーキャットとイチャイチャして YouTube の編集を進めます。なぜかこの日はめっちゃベッドの端っこで寝てて可愛すぎました。それだけです。この日は彼が出張でいなかったので適当飯を作ります。このエプロンは私が新卒で一人暮らしになるタイミングで両親がプレゼントしてくれたのでお気に入りです。こっちに来る前の約2年弱は実家で暮らしてて、お母さんの料理が大好きだっていうことを言い訳にほぼ料理をしてなかったので、今こうやって自分のためだけでも適当でも何か作ろうと思って料理してる自分をめちゃくちゃ褒めてあげたいです。料理に慣れてなくても下手でも地道にやってれば、いつかお母さんのような料理上手になれると私は信じています。この日は前日に作った餃子のあんが余っていたのでチャーハンにしてみました。余り物豆乳チャーハンです。自分のためだけに3品も作った私はとっても偉いです。いただきます。一人だとだらけがちなので食べたらすぐ片付けるっていうのを意識しています。とっても偉いですね。たまには食洗機さんにも頼らせていただくんですけど、こっちの食洗機って大きくて2人暮らしだと食洗機がいっぱいになるまで何日間は食器が置きっぱなしになるので、それがちょっとどうなのかなって思ったり思わなかったりするので、できるだけ一人の時は手洗いするように心がけてます。フランス人は食後やおやつの時間にしょっちゅうティーを飲みます。おかげで私もすっかりハマりました。あと、ティーとすごく似ているアンフュージョンっていうのがあって、私が今飲もうとしてるのも実はティーではなくアンフュージョンなんですけど、何が違うかっていうと、ティーはカフェインありで、アンフュージョンはカフェインなしですね。一息ついたら学校の宿題を進めます。この時、数量の表現で、例えばたくさんの何々とか、一本の何々、一袋の何々みたいなのと数えられない名詞の前につく部分冠詞っていうのを習ってたんですけど、これの見分け方とか使い方が難しすぎて、英語にはないルールだから考えるのにめっちゃ時間かかるし、女性名詞と男性名詞がある時点で難しいのに勘弁してよって発狂しながら友達と授業を受けました。
宿題が終わったので YouTube の編集に戻ります。おはようございます。今日も仕事からの学校でいつも通り急いでいるようです。この日は日本から持ってきたクックドゥを使ってホイコールを食べました。そして授業後はいつも仲良くしてるお友達のお家に行って一緒に宿題をして料理をしてお散歩して夜ご飯を一緒に食べました。このワンちゃんはその子が飼ってる子なんですけど、私をバス停に送るためにワンちゃんも一緒にお散歩連れて行こうとしてるんですが、なかなか動こうとしなくて可愛かったです。ワンちゃんに癒された後はうちの可愛いキッキャットちゃんがお出迎えしてくれました。可愛いですね。この日はお勉強をお休みしてただただのんびり過ごしました。こんな日もありますよね。ということで特別なことは何もしてないけど、新しいフランス語を少しずつ習得したり、動物たちに癒されたり、日本との違いに適応すべく習慣を変えてみたり、新しくできたお友達と過ごしていろんなお話をしたりと、私なりの海外生活のリアルをお届けしました。小さなことでもストレスになったり逆にハッピーになれたり、初めて長期で海外生活をしているからこそ気づいたことだったり、日本との違いっていうのを素直にこれからも共有していきたいと思います。また皆さんの何かを頑張るモチベーションにつながって一緒に頑張ろうと思ってもらえるような動画を作っていけるように頑張りますので、ぜひ興味のある方はチャンネル登録をしていただけると嬉しいです。またいいねやコメントもお待ちしています。それでは次の動画でお会いできるのを楽しみにしています。